フォルツァスタイル。つくしさん、すっかり春ですね。オギ来ないんだけど、オギ来ないんだけど、つくしくん。バス来ねえかな？お、乗ってるかな？終電は走りません。ありがとうございます。ありがとうございます。すいません、湘南新宿ラインが遅れてて、あと、まあ、相鉄バスって乗る前に行き先行ってからお金払うの、うんうん、知ってました？知ってますよ。行き先分かんなかったから、こう調べたりしてたら後ろのお兄さんに怒られちゃったりして、うんうん、本当大変でした。怒られるみたいなね。ですよね。すいません、遅れて。いいえいいえ、今日もよろしくお願いします。あ、よろしくお願いします。皆さんこんにちは。中年 A 荻山です。中年 B 森重です。中年と中古車第2回始まります。本当に第1回目はたくさんご視聴いただきましてありがとうございます。で、第2回今日はどんな感じにしますかね。ちなみに森重さんって今までどんな車乗ってました？うん、一番最初はね、国産車でしたね。ギリギリ18の頃ですね。ケンメリ買いましたね。中古車でしたけど。中古車で思いっきり、まあ、そこからもう中古車野郎が始まってたわけですね。そうですね。小山さんは？僕はね、やっぱまあいろいろありますけど、例えば自分で初めて買った車がユーノスロードスター、 NA ってやつですよね。いいですね、初代ロードスターね。そう、もう30年以上経ってますよね。そう、あとまあ初めて古いヴィンテージカー買ったのが、うん、MGB 1963年式、うん、だからその時は30そこそこだったんですよ。だから15、6年前、で、まあ、またなんかああいうの乗る、うん、で僕ゴルフもサーフィンも釣りもやんなくて、まあ、うんうん、趣味がないんで、今後こう中年から、ね、高年期になってくにつれて趣味がないっていうのも結構辛いのかなと。まあね、一昔前で車趣味ですっていうのもちょっと油臭くて嫌ですけど、うん、まあ、肩の力抜いてこう MGB みたいな手の届くヴィンテージか、うん、まあ、届くかどうか分かんないですけど、うん、なんかそういうのを見ないとね、なんかこう自分で直しながらとか、あ、肩肘張らずに、まあ日曜大工じゃないけど、うん、愛車のね、手入れをしながら、そうそう、なんかそういうのも一つの楽しみかなと、うん、じゃあ今日はそういうわけで MGB を、はい、MGB を B をいくらぐらいで買いにしようね。まあ、ぽっくり行くまで、はい、オイリーボーイでいるっていうのも、はい、いい趣味なんじゃないかなと。ですね。じゃあ今日は、まあ、なんか匂ってきましたよ。行きましょうか。まあ、いいですね、クラシックか、やっぱりね。え、お、 B がいましたね。お、はい、やってきました。横浜市旭区にありますクラシックカーに強い、オギー大好きな MGK 特に強いエビータさんです。森社長お願いします。今日お世話になります。中年の森です。よろしくお願いします。ありがとうございます。森さんも中年ということで中年の味方がまた新たに加わりました、はい、力強いです。で、今日は MGB、 はい、すいません、ご無理言いました。ご用意いただきました。 MGB のあれクーペがあったり、その後ろのなんですかの赤い平べったいやつ、エスプリです。エスプリボンドカーいいですね。うわー、 MGB 昔乗ってたんですよ。懐かしいな。これは年式だと何年ぐらい？80年ですね。80年。最終型？最終型です。もともとウレタンバンパーの車です。コンバージョンしてるんですね。はい、
あ、全然違和感ないですね。排気量は1800です。1800、はい、4気筒、はい、財布に優しい4気筒ですよ ね。今見るとなんかちっちゃく感じますね。そうですね、ねえ、やっぱ他の車がどんどん大きくなっていってるから、今日天気いいんでせっかくでしたらフォロー外したりとかできますか。はい、うわー、懐かしい。いいっすね、やっぱオープンカーはこの気候と、まあ、ほんとシンプルイズベスト、地でいくような、ね、これはタイヤも結構まだ現行でサイズはあったりするんですか。結構あります。 あるんですね、はい、14インチですし、あ、じゃあもう本当安心ですね。ちょっとエンジンかけてもらっていいですか。はい、いい音ですね。あ、シンプルでいいですね。このままエアポープもまだ生きてる状態なんで、いや、いい感じです。いいですね。とにかくこの小さなボディとお手頃な価格の中にクラシック感の全ての要素が入ってる感じですね。そうですね、うん、コンパクトっていうか、まあ、比較的軽い、まあ、メカニズムはオーソドックスですけど手のかからない4気筒エンジン、丸いヘッドライト、グローブのパーツ、まあ、MG はあのモーリスガレージが元になり MG というブランドになっているというのが現在のオフィシャルの見解です。この当時やっぱりキャブレーターなんで排気音よりもね、吸気音と一緒に混じってエキゾーストが聞こえてくるんですね。そこがやっぱり現代の車との大きな違いですね。だからすごくね、生きてる感じします。呼吸してる感じが、そんなところもね、僕一体感だと思うんですけど、うん、もうどうなどうですか。三角窓生きてるんですか。お、生きてます。これ三角窓便利ですよね。便利です ね。今もなくなっちゃいましたね。なくなっちゃってね、意外に風が入ってくる。そう、そうなんですよ。上げてみます。ねえ、こう、こうですね。はい、そう、だから三車も昔はあったよね。ねえ、でやっぱ雨の日とかもう曇ってくるとちょっと開けたりとかで、僕パイプ吸うんでやっぱり閉じてるときはここ開けてるとこう流れていいですよね。あ、ちょっとパイプ持って座ってみて。ねえ、ちょっとこうよいしょ。うわー、懐かしいな。で、オギ夢の休日が今再現されます。そう、あとやっぱ昔の車ってこの位置が低いからこの肘をかけるスタイルっていうのが、今の車だとこうなっちゃうんですよね。だからこれがやっぱなんかいいですよね。いやー、最高ですね、この、あー、気持ち、風呂入ってるみたいですよ、ね、この気持ちよさ。いい湯だなと、ぐっとこう、 MGB の結論としては、俺もこの露天風呂に入ってみて。あー、この包まれ感たまんないな。オープンカーいいね、やっぱね。あー、いいわこれは。あー、気持ちいい。なんだこれ、こっちのちょっと赤いのがさっきから目チカチカして。実はですね、オギーが MGB が好きだっていうので、これ僕もね1台選んでみました。はいはいはい、すごいっすね。エスプリです。ボンドカーです。すげーな。十字アロード、このウェッジシェイプ素晴らしいです。これはシリーズいくつになるんですか。3ですね。あ、3なんですね。はぁ、い、勉強してきました。ロータスといえば創業者コリン・チャップマンが有名ですね。もうライトウェイトの鬼みたいな、 F1 でもよう勝ってます。で、スーパーの中ではね、珍しくこのエスプリの割と初期の方のモデルっていうのは、自然吸気の4気筒エンジンが乗ってるんですね。最終型では V8 とか出てきましたけど、エスプリはやっぱりとんがってなんぼです。でターボと違って、メンテナンスも楽です。でしかもこのモデルは NA の最終進化系のシリーズ3です。でちなみに007の、あれ確か私を愛したスパイ、ロジャー・ムーアの頃ですね、白いエスプリがこう潜水艦になってドボーンとこう行くと思うんですけど、あれは最初期のモデルですね。あれの最終進化系がこいつでございます。
十字アローのエンブレムがここにあります、うん、デザイナーは十字アローです。でやっぱりスーパーカーのお約束はリトラクタブルヘッドライトです。これも法規制で後々もう使えなくなるんですけども、この年式はもうスーパーカー全盛時代ですから、お約束のこれをお願いしていいですか。これをに言ってしまうと、ライトを例えばね NG みたいにこうやって入れると空気抵抗になるじゃないですか。だから埋め込んじゃったんですよね。要するに格納式フラップ式になったと、 F1 のイメージで、アンドスーパーカーというこの物欲常時、これってやっぱりエスプリに乗りましょう。やっぱりエンジンから見せていただきましょうか。ミートシープです。はあ、うわ一発ですね、すげえ一発でエンジンかかりましたよ。4気筒とは思えない音だ。はい、ありがとうございます。じゃあ早速乗り込んでみます。これ乗れないでしょ、ほら見て、お腹当たっちゃうのよ、このルーフの低さ。普通こうやって足から乗ろうとすると引っかかります。特に中年は体が硬いんでダメです。でどう乗るかっていうと、これお尻から行くんですね。あ、頭ぶつけました。やっぱり昔と違って中年になると体が硬くてダメです。でもまあお尻から行ってお尻を軸にくるっと、本当はくるっと回るんですよ皆さんね、くるっと回るんだけど中年今くるっと回れません。本当にもうコックピットって感じですね。もうドライバーの方にしか向いてないです。で変にごちゃごちゃついてないのもいいですね。右手でシフト操作をするっていうのがレーシングカーの醍醐味なんですよね。だからハンドルはどっちでもいいんです、右でも左でも。右手でカツンとこう入りましたね。これはね日常の風景が変わります。ちょっと左ハンドル慣れてないといきなり左ハンドルでマニュアルって乗りにくいとは思うんですけども、慣れです、そんなものは。これは中年でもね慣れます。ぜひ皆さんね見つけて乗ってください。はい、今日はなんとエビータ森さんのご好意により実際に乗ることも叶いました。そして今回も登場します、中年座愛、満開の桜のもの元行っちゃいますよ。じゃあエンジンをかけて、行きましょうか。15年前の思い出を取り戻しに。じゃあ行ってきます。あ、なんかホッとするね。いいですね。シートが分厚いからいいのかな。ね、あとドライビングポジションがやっぱりこう、うん、いいんですよね。このハンドルとシートの感じが、関係が、はい、やっぱりそこはブリティッシュライトウェイトという感じですね。さすが元オーナー。まだ冷えてるけどシフトスッと入れますね。お見事でございます。いいですね、このハンドルさばき、ウッドのステアリングが映えます。うん、あ、いい音だ。この桜なめアングル、うまく映ってるといいんですが、中年ズアイはやっぱりこのバードアイ。オープンカーは美しいんじゃないでしょうか。いや乗りやすい、いいわ。はい、満喫しました。いやめちゃくちゃいいですね、乗りやすい、うん、本当に乗りやすい。神経質なとこがないから、もうなんかスッと自然と、まあ、昔乗ってたっていうのもあるにしても、
全然何にも考えなくて気持ちいいだけ。最初に座った時にはこう風呂に浸かってるみたいな気持ちよさっていうのもありましたけど、このやっぱ振動と音が加わってやっぱこうジャグジーですね。露天でジャグ、屋外でジャグジーになったと。屋外でジャグジー、180万で動くジャグジー買えるんですよ。素晴らしい。誰と入りますか。一人がいいかな。本当？本当かな。はい、MGB に続きまして、私一押しのロータスエスプリ乗ってみたいと思います。ジェームスボンドにはなれないけどね。じゃあ行ってきます。人が聞こえるようにちょっと窓を開けて今乗ってますけど、4気筒なので、一つ一つはちょっとなんていうか力強い感じの音ですね。高回転型っていうよりはね、音に酔いしれますよね。音と視界、でやっぱ十字R はこういう直線的なデザインがうまいですよね。そうですね。また3速に入れてしまいました。少し踏みます。もうね、カニを食ってる状態です。無言です。無言でドライブしちゃいます。やっぱりこう普段乗ってる車では味わえない視界のとこですよね。低くてこうシャープなカクカクしてる中にいるなという感じがしましたね。正直欲しいです。ちょっと中年の限界に挑んじゃおうかな、そんな気にさせてくれる1台でした。ありがとうございます。今回オギーは15年ぶりに再会したわけですね、 MGB に。そうですね。どうですか。やっぱり若い頃乗ってもすごい勉強になったし、中年になって乗ってもいいなと思って、釣りでよく船に始まり船に終わるって言葉がありますけど、やっぱり入門車であり奥が深い車、で180万円って言ってましたけど、期間は全然問題ないし、であそこはやっぱりメンテナンスがすごいいいから、そうね、エアコンとか内外装ビシッとやって400万円、日常使いができるレベルまでバシッと仕上げると、はい、そういう乗り方もできるよ、できるなという感じでしたね。どうでしたかエスプリは。エスプリはね、まあデザインが奇抜で目を奪われるんだけど、これ MGB とかにも通じるんだけど、やっぱりライトウェイトスポーツのね、良さがあるよね、やっぱりイギリス車って。なるほどね。あれで決まりって感じですか。まああれで決めてもいいのかなと思うし、でももっと見ても見たいかなっていう気もするし、そうですね、もうあったかくなってきたし、ね、前回めちゃくちゃ寒くて体ギチギチになっちゃいましたけど、半分冬眠してたから ね、またちょっと探し行きますか。まあ桜もそろそろ散って葉桜っていう感じですけども、中年の上にも花が咲くといいですな。というわけで第2回中年と中古車、皆さんいかがでしたでしょうか。チャンネル登録お願いしますね。お願いします。この辺かな。これじゃないですか。あっちこっち、こっちだよね、はい、よろしくー。